はいどうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、トムハンクスです。さあ本日なんですが、史上最強モンスターが実装されましたので使っていきたいなと思います。ご紹介しましょう。サンダーエンドドラゴンさんです。かっこいいね、見た目かっこよくないですかこのドラゴン。すごい放電してんだよね。なんかもう今にも爆発するんじゃないかっていうぐらい放電してんだけど、このモンスター見てテキスト短いっしょ。テキスト短いモンスター俺めっちゃ好きなんですよ。最近のカードペンデラムとモンスター特にもうなんかテキスト長すぎて読んでられんみたいなねとかあるじゃないですか。サンダーエンドドラゴンさんはね、非常にテキスト短い。レベル8通常モンスター ×2 で作れるランク8のモンスターで、一旦に一度このカードのエクシード素材を取り除いて、このカード以外のフィールド上のモンスターを全部破壊します。ブラックホールします、自分以外を。強いですね、非常に強い。めちゃくちゃ単純で非常に強いっていうモンスターですね。お手軽に除去できると。で、こいつをまあどうやって出していくかっていう話なんですが、まあやっぱレベル8の通常モンスター並べればいいんですよ。はい。なので、お友達がね、活躍したそうにこちらを見てますんで、使っていきましょう。で、ブルーアイズを2体並べるギミックっていうのがいくつかあって、まあ一番簡単なのは、乙女剣士です。多分。乙女にその剣士をぶん投げて、で、乙女の効果使って剣士の効果使って正眼正眼って並ぶんですね。なんでこの2体並べて、サンダーエンドドラゴンを出していくという。まあ一応ね、 N ヤードと、このサンダーエンドの違いは、 N ヤードは手札をコスト、手札とかフィールド上のモンスターをコストにして選んで破壊するよっていう、なんでも魔法トラップカードも破壊できますよっていうところですね。でこっちは、コストが本当エクシー素材だけでよくて、で全部のモンスターを破壊できるっていうところなんで、まあここら辺はちょっと場面に応じて使い分けるんですが、今回はスピードデュエルというところもありまして、もう初手で乙女剣士正眼正眼サンダーエンドドーンでバトルドーンで合法で正眼創生してドーンっていう、そういう小学生が考えたデッキみたいな、動きをしていきます。やっていきましょう。デュエルスタンバイ。他の可能性を。さあお相手の方、社長対決来た。出ました、社長対決。ふん、では見せる。あいつなんだろう、 DD か CO だから、 DD か異次元の音だな、 DD だな。はい、いいでしょう。はい、スワラルスライムいいでしょう。スワラルスライムいいでしょう。契約手形の先延ばし持ってないのかな。契約手形の先延ばしっていう最強スキルあるんですけど知ってます？ちなみにあれ契約手形の先延ばしじゃなくて、巷では契約手形の踏み倒しって言われてますけどね。はいはい。あ、おお。あ、テムジ、なるほど。テムテム、ダルク、テムダル、セット、セット怖いな、なんだろう。ドロン。光んねえな。とりあえず乙女召喚してみっか。なんか光ってんな。なんだあれ。ちょ、わかんねえけど、とりあえず青木の剣士ぶん投げていいか。俺はこれがやりてんだよ。あ、意外といけるこれ。意外といける説。え、ちょっと一回分からしていい。じゃあ、さ、サンダーエンドで世界がエンドするシーン見していい。サンダーエンドドラゴンで世界がエンドドラゴンするちょっと未来が見えたんだけど、俺レベル8が2体でオーバーレイ。よし、召喚サンダーエンドドラゴン。そしてサンダーエンドドラゴンのモンスター効果発動。うおー、ブラックホールドガーン。あれ勝ったかこれ、もしかして。なんだろう、サイクロンかな。おい甘えてんじゃねえかそれ。お前、世界終わるぞ、世界がエンドするぞ。サンダーエンドドラゴンで世界もエンドしますけど、えいやこれがスピードデュエルよ。対戦ありがとうございました。さあお相手の方、城の内ポンコツめ相手になってやろう。オラスピリット出すしかねえが、ブルーアイズホワイトドラゴンを相手に見せつけることによって、オルタナティブホワイトドラゴンを特殊召喚、そして青き目の剣士を召喚。青き目の剣士の効果を発動。青き目の剣士の効果によってエンシェントを持ってきて、そしてレベル8のオルタナティブホワイトドラゴンにレベル1の青き目の剣士をチューニング。新規の召喚ブルーアイズスピリットドラゴン。
ターンしろ。スワラがあれば強いんですよね。トラップカードそんなにいっぱい入ってないんで、このデッキ。レッド、あ、お、レッドアイズインサイト。やばい、ちゃんとレッドアイズデッキだ。あれかな、新しいスキルかな。レッドアイズ VS ブリューアイズというね、まあ、最強のドラゴン対決にふさわしい対戦となっているでしょう。これ普通に黒金竜装備するので、そこまではいいや。じゃあやめて、レッドアイズフュージョン、やめて、あれ出すのやめて、黒金竜装備するのやめて、ブルーアイズのアイデンティティである3000打点を超えるのやめて、マジでマジでやめて。じゃあそこまではいいや、やめてください、やめてください、やめていただける、やめていただける、やめていただける、危ない、やめていただけるのは大丈夫。スラッシュはまあ3000にしかなんないから、まあまあまあそれはいいわ、はい、倍いいね、はい、OK。これでも変身したこと意味ないな、何も起きない、何も蘇生できない、ドロー、太鼓、なるほどな。いやー、エビルでも知らないんですよ。スピリットドラゴンって強くて、エビルでも知らない。なんでかっていうと、守備力が3000あるんで、これセットエンドなんじゃない。包括とかだったら、まあ、変身するしかないしね。まあ、ターンしろで。ちょっと、マジで黒金竜だけ本当にきついからやめて。エンドフェーズいいよ。蘇生してくんじゃないかな。多分、エビル、あ、そうだよね。で、エビルを蘇生してきても、これエビルで知らないんですよ。スピリットは守備力が3000あるんで、エビルデーモンは攻撃力より低い。守備力を持っているモンスターをぶっ破するっていう効果なんで、スピリットドラゴンみたいな守備力が高いモンスターであれば大丈夫。これまたね、嫌がらせみたいに蘇生いっぱいしてくるんでね、レッドアイズはしつこいレベルでね、これいっぱい出させて、まあそれはいい、デュアルはいい。このあとはもうあれだな、何やっけ、サンダーエンドで分からせるしかないな。殴ってくれよ、殴ってくれよ、カイバー超来た、超昭和効果で太鼓捨てて、姫宮いるな、これ姫宮がいるわ。今捨てた太鼓でオルタナ回収してるのちょっともったいないので、しかもどうせあれいるしね、スラッシュいるしね、対象取れねえし、破壊するしかいけないからな。まあ一旦まだエンドか、エンドしたところ何が起きるのか、これまあ相手が殴ってきてくれるのを祈るしかないよね、これね。で、太鼓の白石効果発動。で、ブルーアイズ出すしかないね。ブルーアイズ、ホワイトドラゴンを特殊召喚。で、これでやられて回収して融合召喚もできるから、まあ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 、悪くはないでしょう。とりあえずですね、エビルデーモンで、しかもこれ絆じゃないんで、ブルーアイズも突破できませんね。これね、基本的にはなんですけど、ブルーアイズを突破できるようにしたいので、エビルデーモンのね、打点を上げる方法なんか用意しないといけないんですよ、基本的には。あ、ブルーアイズ来た。とりあえず融合だけは持ってきます。ここは一回考えないといけないな。召喚、シンクロ召喚も一応できるんだよな。シンクロ召喚もできるし、これさ、分かったのか、本当にこれ。分かったわ。これちょっと、やばいことしていい。マジでやばいことしていい。これマジでやばいことしていい、一回俺。お、何してんだよ、みたいなことしていい。俺は、シンクロモンスターと、大化の白石をリリースして、アドバンス召喚現れろ、ブルーアイズ、ホワイトドラゴンこれやばいことしてる。いけ、いでよ、サンダーエンドドラゴン、サンダーエンドドラゴンの効果発動、オーバーレイユニットを一つ使い、すべてのモンスター破壊する、ブラックホールあ、ヤフリード、あ、いいわ、ヤフリードはいい。そして墓地の太鼓の白石の効果を発動、太鼓の白石の効果により、ブルーアイズ、ホワイトドラゴンは手札に加えさせてもらうぜ。オルタナティブでもいいの、まあ、いっか、正眼で。オルタナ、あ、でもオルタナティブで破壊した後に融合できるのか、これ。ミスったら、まあいいや。融合発動、どうせ2回攻撃できるし。
行くぜ。ブルーアイスとブルーアイスを融合し、ブルーアイスツインバーストドラゴンを融合召喚。現れろ。ブルーアイスがもう久々に使いすぎてなんかプレミがひどい気がするから、ちょっと許してくれ。あ、凱旋いいだろう。エビルいいだろう。しつこいぞしつこいぞしつこいぞ。バトル、いけ。ツインバーストドラゴンで気迫リードを攻撃、そしてさらにエビルデーモンを攻撃。よし、そしてサンダーヘッドドラゴンでダイレクトアタック。これで蘇れ。何？レッドアイズスピリッツ。うぜえ。しつこいぞジョーノウチ。ポンコツ。黙ってくたまれジョーノウチ。しつこいぞジョーノウチ。現れろ。クソかよ。いいだろう。それはしょうがねえ。いけ、バトルフェイス。サンダーヘッドドラゴンでアタック。なのに。いや、これ手札よりマジックカード使っていいのかな、これ。使うか。ギンリーの号砲を発動。もちろん、ブルーアイズ、ホワイトドラゴンを特殊召喚。滅びろバーストストリーム。うらおらボケが。これが俺。レッドアイズフュージョン。あ、いいよ。レッドアイツフュージョン、あ、そういうことね、そのスキルね、はいはい。融合を回収、なるほど。で、もう一回打てるっていうのか。インサイト、強いじゃねえか。よ、強いじゃないか。ザ・レッドアイツカードを墓地のクリー。レッドアイツ魔法トラップカードを手札に加えることができる。ベビードラゴンいいだろう。あー、おもちゃ、修学旅行のお土産来た。やばい、あれはやばい。あれが一番やばい。あれが一番やばいんだよ。あれが一番やばい。サンダーエンドドラゴンの効果使うしかないの、これ。スラッシュはいいや。スラッシュはいい。クロガネ流あります。もうクロガネ流あった瞬間にかなりやばいよ。もうかなりやばい。でしかも次あれだし、リターンオブレッドアイズでなんかレッドアイズ帰ってくるの確定してるし、ちょやばいマジで。カードをセット。セット。俺は最後まで諦め。エンドフェイズ、え、弱くね？弱くね？インが来た。今さら来た。今さらオブザイヤーで、太鼓の白石の効果によってオルタナティブを回収していくしかない。で全部っ破するのさすがにやりすぎなんだよ。こう蘇生札あるんでね、さすがに蘇生札あるし、あの伏せカードなんかあれなんでね、お土産なんでバトルフェーズ入るしかないんですよね、これ多分。バトル入るしかない。いけ、ツインバースドラゴンでアタック。あ、蘇生はいい。お土産を装備するしかないんじゃないか。さあこれでお土産を装備するしかねえだろ。お前は攻撃を続けるで、お前のエビルデーモンに攻撃するんだよな。装備するしかねえよな。でツインバースト装備するよな。いいぜ、とりあえずこいつはぶん殴るぜ。ブルーアイズなんていうのはどうでもいい。ブルーアイズホワイトドラゴンなんていうモンスターもどうでもいい。くたばれ。うおーらーダッシュ量しつこいぞジョーノウチ。もういい加減諦めろジョーノウチ。まだいんのかい、まだいんのかい、まだいんのかい。いや、やっと装備された。いや無理。因果切断発動。因果切断の効果により、このなんか女をぶん投げて、女をぶん投げて、あ、いいだろう、いいだろう。もう諦めろジョーノウチ。もういい加減にしてくれ。もういい加減にしろ。なんだそのクセカード。もうやめてくれ。ちょ、うるせえ、ドロップボックス、ドロー。いや、弱い。使うしかない。サンダーエッドドラゴンの効果、ブラックホール、かっこ自分は生きる。よしなんだこれ。バトルベース、いけ、サンダーエッドドラゴンで、よーし、しつこいぞジョーノウチ。お家に帰れ。さあ、お相手の方、グラさんですね。よろしくお願いします。グラさん、バイ。行くぞ。とりあえずこれは、乙女をドヤ顔で召喚するしかない。まあこれができるから、まあ一応ねワンチャンありますよね。その乙女さえ引けば、まあギリギリ初動になってるみたいな、一番初動みたいなもんですから。乙女は行くぜ。モンスターで攻撃。
やばい特徴化できるもモンスターがいませんわ。やばいやばいやばいやつ来た。お前久しぶりに見たわ。やばい、それはちょ、それはやばい、それはマジでやばい。DD チェッカーは本当にやばい。ちょっと待って、これ生理的に無理なやつ来たぞ。おい、やばいぞこれこれアドバンス召喚しかないんじゃないかこれ。ブルーアイズ、えあ、ちなみにあの DD チェッカーの効果っていうのはね、光属性モンスターを特殊召喚できる。やばやばやばすぎないこれ。マジでやばいこと起きてんだけどこれ。嘘でしょ嘘でしょ嘘でしょ。やばっ。これデスペラードもしかして手札世界終わる。これあまりにも無理なんだけど、これボムスパイダー、はい、どっちですか。まあ乙女ですよね、はいはい。で乙女は対象に取られたらブルーアイズをあの特殊召喚するっていう効果あるはずなんですが、なぜか発動できない。なんでか知らないけど発動ができない。やばいこと起きてるぞ、やばいこと起きてるぞ。スキル発動するぞ、スキル発動。えこれマジ無理じゃね。マジ無理なんだけどこれ。やばいこれマジで無理、マジで無理これ。え絶対に無理、絶対に勝てない。こんなの、こんなの絶対に勝てない。いやいやいや嘘でしょ、そんなことある、そんなことある。おかしいよ